さあ皆様、前半が終了しましたが、会場の皆様、楽しんでいただけていますでしょうか。どうですか。ありがとうございます。さあ、今日皆様に素敵な花火を届けてくださっています生島園さんのご紹介をしましょう。大正2年に創業以来、花火の色彩などを日々研究し、年に一度の花火大会でお客様に最高の満足をしてもらえるよう取り組んでいます。今年も会場に来られた皆さんの心に残る花火大会となればと思い、新作花火を打ち上げ現場から気持ちを込めてあげています。それでは皆様、打ち上げ現場の花火師さんに届くように大きな拍手をお願いします。花火師さん、よろしくお願いします。さあ、それでは残すところあと2ステージとなりました。次の第4ステージはタコ、イカ、貝、魚、ハートの花火、そして中心に弾けるクロゼット花火などが打ち上がります。それではどうぞ。
ないでしょうか。1曲目浦島太郎の海の声、そしてカプセルでジャンパー、ビッグバンのファンタスティック・ベイビー、4曲目はワンオクロックでウェアエバーユーアーでした。このウェアエバーユーアーの時のね、愛してるよの歌詞のところでハートを出すという演出がまたまた素敵じゃないでしょうか。もうちょっとこれ上が切れる